ザ・モンターウィークリー。岩佐田ルミ子ナビゲートでお送りしていますザ・モーターウィークリー。ここからの時間は自動車業界でご活躍中のモータージャーナリストをお迎えしてお送りしていきます。今日のコメンテーターは桂真一さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。桂さん、なんかこうちょっと咳が止まらないみたいですけれども、はい、何か悪いものを食べたりしたんですか？ちょっと空気があまりよろしくないところにいたもんですから、はい、ちなみにどちらに？北京に北京に行ってきました。北京モーターショーゴールデンウィークより前ですよね、はい、そうですね。まだ取れないぐらい大気は悪かった。空気、黄砂って言いますけど、ええ、本当に空気が黄色かったですね。長引いてしまいましたね。ちょっとね、そんなあのやわじゃ生きていけないなと思いますけどね。あの国に行くと、はいはい、で北京モーターショー、なんかすごく活気があったそうですけれども。いやー、すごい。もう本当に中国の空港にね着陸した時からもうその広さとか、はい、うん、あのスケールの大きさにもう圧倒されましたし、はい、大体あのターミナルというかあのゲートの数がね、はい、540何番なんですよ。なんだそれと思いますけど。思います、まあ、その区切り方は分かりませんが、うん、ともかく広い、はい、で街に出てみると、道は3車線から5車線、はい、まあ、だからアウトバーンですよ。アウトバーンが5車線あると思うと、そんな速度速いんですか？まあ、制限速度もちろんあるんでしょうけど、ええ、夜はまあないも等しいでしょうね。あ、そうでしょうね、もうともかく我先に、ええ、ノーズ突っ込んだものが勝ちじゃなくてノーズ突っ込んでも当たるってもう当たったって日本人感覚だと思うぐらいで寸止め。うわ。だからうまいんですよ。そういうことですね。ある意味うまい、うんうんうん、で S クラスだろうとなんだろうと、はい、それがノーズ入れたって、カローラ引かない。うわ、自転車引かない、人引かない。あ、引かないって引いちゃうじゃないですか。うんうんうん、気持ちを引かない、はい、あの譲らない、すごいわ。あのなんていうか勝負の仕方要はこうクラスに分かれてなく、もう行ったもん勝ちみたいな気の強さ感みたいなのが、行ったもん勝ちじゃなくて行ったところでまた勝負するんですよ。だからまあすごいな、あれは。すごいですね、はい、でも中国の市場ってやっぱ大きい車売れてますよね。大きい車売れてます。やっぱり大きさが、うん、あの見栄というかステータスで、はいはいはい、あのかつての日本のようですね、昭和40年代とかね、うんうん、隣の車が大きく見えますっていうコマーシャルありましたけど、はい、でメルセデスがなんかもう最初にワールドプレミアを発表したりとか、そうなんですよ。ジュネーブで、うん、に来ている車全部来てるんですけど、ジュネーブのモーターショーね、はい、それが来てるんですが、さらにメルセデスはあのシューティングブレイクっていう新しいねスポーツワゴンをこの場で発表してますし、はい、あとね、まあパクリカーってよく言われましたけど、中国の中国生産の車、うん、あのね前はパクリカーで良かったんですけど、はい、今や技術がついてきちゃってますし、お金がありますから、その有名なデザイナーにデザインさせた、はい、その性能も、そこそこよく、中身は日本車だったりドイツ車だったりっていうような車の側が、有名なデザイナーのなんとかっていうことになって、でそれがだから日本車の価格の半分ぐらいで売られちゃうわけで、恐ろしいですね。非常になんか日本車頑張れな感じになってきましたけれども、はい、今日お伝えする、特集を組む車は、はい、ジャガーの XJ、はいはい、これも中国市場にものすごくなんかこうアピールしそうなんですけれども、多分大好きだと思います。中国の方もすっごく変わりましたよね。変わりましたね、劇的ですね、うんうん、一つこれ XJ というのは一番上ですけども、はい、一つ下の XF でまあ変わってきまして、うん、新しいジャガー像をこう作りつつあったんですけど、はい、またまた劇的に変わりましたね、はい、そうですね、ものすごくそのコンテンポラリー、ラクシャリーというか、うん、まあ、現代的な美しさ、上品さを追求した車になりました、はい、で、まずはですね、桂さんに試乗レポートを取ってきていただきましたので、そちらの音声レポートからお聞きいただきましょう。新しい XJ の特徴なんですけど、
まあ今までの XJ からはもう全く違うジャガー感っていうかな、新しいそのスタイリングになったんですけども、まあ、一つ下の XF がまず先を行って、XJ もその方向に変化したって感じですね。で、特徴はですね、この、まあ、流れるようなのルーフラインなんですけども、後ろに行くに従って、まあ、ハッチバックのようにこうなだらかに降りてって、しかもその C ピラーの部分ですね、ここが、リアウィンドウと、まあ、同色というか黒く塗装してあって、これはですねデザイン的に、ルーフの後ろがこう切れてるように見せてるんですね。これはデザイナーのイアン・カラムさんが言ってましたけども、これはあのボートですね、あのクルーザーのキャビンって、あの 上がこう後ろまで行くところで、なんていうんですかね、こうルーフが浮いてるように後ろが切れてますよね。それをこう、それからヒントを得たそうですね。XJ の V8 エンジンのいいエンジン音がしましたけれども、はいはい、まあかなり、豪快な音をしてますけども、はい、乗るとね、うん、さすがジャガーらしく、はい、あの静かな静粛な室内にもなるし、うん、アクセルを踏み込むと、はい、今の音が少し流れてくるんですね。あれ音は外から撮ってる、外で撮ってるんです、うんうん、はい、だからあれだけの高質感が、はい、もうエキゾーストの出口にマイクを持ってって撮ってますからわかりました。ああいう派手な音になりますけど、ね、はいはい、これサイズ的にはデザインがらりと変わったんですが、はい、旧型に比べてサイズってどのくらい違うんですか。ですね、全長で言うと、はい、5メーターを超えてるんですね、両方とも、旧型も、はい、で、5135mm、はい、まあ、旧型5100だったんですけども、うんうん、はい、で全幅ですね、全幅、はい、1900mm、うん、全高はこれほぼ同じだと思うんですが、はい、旧型が1460に対して、はい、1455、お、はい、まあ、これ日本とヨーロッパの表記の、ね、違いも多少あると思うので、うん、じゃあ3ディメンションはほとんど変わらない。見た目は違うんですが、全然違いますよね。改めてこうサイズを比べてみて、はい、そんなもんなのかなって思うんですけど、うん、変わってないですね、はいはい、でホイールベースが、3メーター30ありますね、新しい方が3メーター超えですね、はいはい、で旧型は3メーターやはり35だったんですね、うんうん、はいはい、それが、まあ、ジャガーの乗り心地を作っていると、はい、そうですね、はい、はい、岩瀬田ルミ子ナビゲートでお送りしていますザ・モーターウィークリー、本日はコメンテーターに桂真一さんを迎えしてお届けしています。ここからも引き続きジャガー XJ について試乗レポートをお送りしていきます。桂さんの音声レポート、次は実際に試乗してのレポートとなります。お聞きください。はい、まずは走行しますけども、これですね、パッと乗った段階ではシフトレバーというものが存在しません。なので、どこにあるか迷うんですけども、これはまあエンジンをかけると、ちょうどセンターコンソールのところに丸いノブがあるんですけども、それがニョキッと出てきます。でその出てきたノブを回すことで、シフトレバーということになります。シフトレバー自体は通常のパーキング、リバース、ニュートラル、ドライブ、まあ、それからこれは S モードがあります。このウインカーの音ですね、これがもう
ジャガーというか英国車してますね。英国の車にはこういうこのウィカーの音が多いです。ジャガーっていうのはこれまあイギリス流の猫足なんですね。まあ、よくフランシャを猫足って言いますけど、まあその猫って猫のようにね、足がしなやかに動くっていう意味なんですけど、高い塀から飛び降りても猫ってスタッと何の衝撃もないように着地しますよね。その足腰の感じを称して猫足って言うんですけど、ジャガーはジャガーの猫足があって、これがこの乗り味がもう本当にジャガーなんですね。でこれただ太に柔らかいんじゃなくて、このステアリングなんかほら、もうすごいでしょ。このすごくクイックに曲がるけど、でも決してフラフラしないんですよね。こういうところがね、足腰柔らかいけども。ハンドリングも非常にスポーティーっていうところが、もうこれぞジャガーなんですね。その本来は相反する部分なんですけど、そこもう本当ね、これイギリス走ってみると分かるんですけど、街中はまあ飛ばさないですけど、ちょっと田舎道行くとすごく速いその平均速度というかですね、田舎道150キロぐらい出してますから向こうの人たちって。でそういうところで、その路面の荒れてるところもありますし、そういうところを飛ばしながらちゃんと曲がってくれる操縦性を持ってなきゃいけないっていう、これ昔からのジャガーの伝統ですけど、しなやかなサスペンションですけど操縦性も正確に曲がる、安定するっていう、この辺がジャガーらしさですね。はい、はい、ウインカー音がもうカッチンカッチンですねなんかこうしみじみこういいなっていう感じの音をさせてますよね。イギリス車って言ってましたけど、うん、やはりこれジャガー独特の音ですね。多分そのサプライヤーのどこでしょうねルーカスだかどっかが昔からこういう音してましたから、ええ、その音をそのままついてますよね。やっぱこの音聞くと、もうこれだけでもやっぱりこう五感で感じる車だなっていう感じはすごくしますね。そうですね、この音と、それからステアリングが大きいけど、グリップ部分が細いっていうハンドルを握るとジャガーって感じがしますけどね。あれなんでジャガーはこう、はい、ハンドル細いんですか、握り部分が。まあでも、うん、当時ね、当時はそうだったんですけど、今のはだいぶ太くは なりましたけどね、うんうん、当時なんでに細いんでしょうね。いや私若かりし頃、はい、今よりももっともっと若かりし頃、ジャガーのステアリングを握って、なんて女性の手に優しいハンドルなんだろう、上品に握れるなって思ったことはあるんですけど、僕だから指3本で握ってましたね。親指と、はい、人差し指と中指とで握ってました、はい、っていうかそのくらいの個繊細さでいいんですよね、うんうん、がっちり両手で握るんじゃなくて、はい、本当に手を添えてる感じのグリップ感で、うん、グリップ感というかな、うん、つまみ感で、インフォメーションもちゃんと伝わってくるし、うん、操作も安定するし、そうですね、昔のジャガーって本当そうやって乗りましたよね、うんうん、高速は、まあ、先ほどねホイールベースが3メーター超えっていうのがありますけども、うん、高速は本当にまっすぐ走るので、その指3本、はいはい、でもシタッとこう、そう、うん、そうでしたね、うんうん、でも今それをちゃんとステアリングしっかり握っても、はい、その辺の感じっていうのは、うん、似てるんですよね。やっぱりそのあたりは、うん、そういう味をちゃんとこう踏襲するというか、うん、変えずにこう後世につなげていくっていうところが、だからヨーロッパ車の良さですよね、うんうん、そういう味ですよね。そうですね、うん、まあ、インテリアもものすごくおしゃれですよね。おしゃれですねイアン・カラムさんがそのクルーザーをイメージしてって言ってましたけど、はい、やっぱりね、ラウンドしてるんですよ、そのトリム類が、
だから包み込むように、ドアサイドから回ってダッシュボードからまたドア、はい、反対側のドアに回っていく、はい、こうラウンド感ね、はい、ラウンドショルダーというかな、ラウンドした感じが、うん、なるほど、あのクルーザーのキャビンって言われると、ああそうだねって、お金持ちほらクルーザー乗るでしょそうですよね、同じ感じでこう、うん、車にも乗れるということなんですね、はい。岩貞ルミ子ナビゲートでお送りしていますザ・モーターウィークリー、本日はコメンテーターに桂真一さんを迎えしてお送りしています。引き続きジャガー XJ、桂さんの試乗音声レポートをまずお聞きください。はい、今、ちょうど高速道路100キロで走ってますけども、エンジン音聞こえませんね、路面からのロードノイズ、タイヤのノイズですとか、あとは路面の目地を通過した時のトンという音ぐらいですね。で、まあ、エンジンは静かなんですけども、それじゃつまんないので、ちょっと今緊張すぎたら加速してみますね。下にチェッカーフラッグのマークがあるんですけど、これがダイナミックモードで、ダイナミックモードを選択すると、で今ダイナミックモードですよって知らせてくるんですけど、これで、全然音が、2本で排気したのが4本になったような、そういう音の違いがありますね。アクセルレスポンスも鋭くなるし、大体エンジン音が違いますね。これ今までですね、この XJ の一つ下の XF に、まあ、すでに先に搭載されているんですけども、この V8 は、ジャガーとランドローバー専用に開発された全く新しいエンジンで、従来はフォードの V8 をベースに作っていたんですけど、これは全く新しい V8 に生まれ変わりました。なので、今、まあ、問題になります CO2 の排出量も、このパワフルなエンジンですけど 300g 切ってますので、まあ、世界のハイパフォーマンスエンジンの中ではかなり優秀な CO2 排出量になってますね。はい、桂さんの音声レポートジャガー XJ を聞きいただきましたが、いい感じで加速してますね。ね、なんかダイナミックモードでチェッカーフラッグがマークになってるっていうのが可愛いですよね。はい、あれはですね、車両安定装置 の、まあ、スイッチも兼ねてるんですけど、うんうん、1回押すか2回長く押すかじゃないや、1回押すか2回押すか長く押すかみたいなね、はい、ちょっとその車両安定装置の制御の入り方とか、スロットルの関係とかがよりスポーティーになったりっていう、はい、そういう変化ですね、うんうんうん、最近、まあ、いろんな車、まあ、だいぶつけてきていますけれども、はい、やっぱりジャガーがただのラグジュアリーカーではなく、まあ、レーシングスピリットを、はいはい、ここにも つけてるぞっていう、まあ、これは今 あのエンジンを聞いてもらえば分かると思うんですけど、スポーツエンジンの音しますよね、はい、だけど一方で、100キロ巡航なんていうと、うん、ほとんど音しませんよねなんていう話もある通り、はい、両面持ってますね、スポーツカーとサルーンの、うんうんうん、もうその時の気分によって、うん、こうガラリと、うん、猫から、ね、猫からジャガーじゃないかっていう感じですよね。そうですね、でも今回は、まあ、はい、エンジンもすごいんですけれども、はい、シャーシーが
はい、オールアルミ、従来の XJ もそうだったんですけど、うんうん、まあ何年だ10年以上作ってみて、アルミでオールアルミのモノコックってどうなのよって最初思ってたんですね、はい、あのスチールをアルミに変えることで、例えばその耐久性だとかやばくないのとか、うん、ちょっと感じますよねそういうところはね、はい、だけどそれはボンディングっていう、まあ、圧着プラスリベットを使うんですけど、うん、と接着剤とね、うん、で組み立てていく時のやり方ですね、はい、まあ、だから飛行機みたいなもんなんですけど、はい、まあ、それがまあ、まあ、これだけ長く作ってみて経験して、うん、何の問題もないっていうことが分かってきたし、はい、むしろそのやっぱりこのサイズの車をスチールで作っていれば簡単に2トン超えてるんですけども、これやっぱり1850キロで収まってるんですね、うんうんうん、まあ、そう言いながら従来よりは若干重量は増えてるんですけど、まあ、これはやっぱり安全対策でね、はい、今やもう新車になれば必ず増えてますから、そうですね、今もう安全装備は増やさなきゃいけない、でも車は環境のために軽くしていかなきゃいけないっていうところで、はい、そういうアルミボディをうまく採用してと、ね、いうことですよね、なんかカタログの方には航空宇宙工学の技術を駆使して鉄よりも弱いアルミを、うん、強いボディを作りましたと書いてありますけど、いやそうだと思いますよね、アルミのボディになると当然、はい、まあ、骨格的にはそういう、ね、作り込み方できちんとしてくると思うんですが、はい、実際問題一本のこのフレームからすると、はい、鉄よりもこうしなりますよね、そうですね、ただし板で考えるとそうかもしれないんですけど、はい、組み立てた時には、うん、やっぱりね、イメージ逆かもしれないんですけど、はい、鉄よりもやっぱりアルミの方が、例えば鉄はこうボヨヨンってなる部分が、うん、アルミはそこをパンと張ると、お、なるほど、で車として見た場合は、はい、そのパンとした張りが、うんうん、乗り心地やなん乗り心地とか、まあの路面からのその衝撃音 の、はい、音の入り方なんかがダイレクトになりすぎちゃうんですって。あ、そうなんですか、はい、硬いがために、へえ、でそこは今従来のスチールっていうのはある程度そこをこう適度に動いて、まあ、衝撃とか何かを和らげてくれてたものが、はい、アルミはそういう難しさがあるんだよと。なるほど、なので、それに対してこういうラグジュアリーカーを作った場合はやはりそのまあ、なんでしょうね、硬いものをトンカチで叩いた時に、うん、トンカーンって跳ね返されるっていうアルミのその硬さをいかにしなやかな乗り味にするかっていうのは相当な技術らしいですね。なるほどね、うん、なんかもっとアルミって柔らかいので、それがジャガー の猫の足につながってるんだと思ってたんですが、そうではないんです、そうじゃないんです、全く逆なんです、ね、逆です。だから、これは車全部そうですけど、うん、やっぱり骨格は硬く、うんうんうん、骨格というかそのボディとかね、はい、モノコックとかね、そういう部分は硬くして、はい、でサスペンションでいかにサスペンションの作り方セッティングの仕方でいかに足を、まあ、衝撃を逃がすかっていう、はい、そのうまさはもうそのジャガーの骨格のガチッとしたのと猫足のうまさっていうところですね。はい、わかりました。そのあたりが、まあ、新型ジャガー XJ の乗り心地にも表れているということ魅力ですね。はい、岩貞ルミ子ナビゲートでお送りしていますザ・モーターウィークリー、ここからはウィークリー広報のコーナーです。本日は鈴木二輪営業推進部広報担当の小林大輔さんにお話を伺っていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、引き続き桂さんにもご同席いただきます。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。小林さんもやはりまあ、とても今季節がすごく良くなってきて、はい、本当にバイクが気持ちいいだろうなと思って、はい、あえて二輪の候補の方にお越しいただいていますが、はい、小林さんもやはりバイクがお好きだったと。そうですね、もちろんバイクが好きで今のお仕事をしているというのが正直なところですね、はい、そうですか。ということはやはり16歳で免許を
もう最初はもう原付の免許から始めて、徐々にステップアップして、はい、という形で、まあ、今もバイクに携われているというのは非常にありがたいなとは思っております。はい、じゃあもうずっとバイクに乗ってみえて、はい、峠族なんですか、ツーリング族なんですか。まあ、なかなか今の立場では言えないんですが、はい、まあ、昔は峠でも遊びましたし、はい、ツーリングでも、まあ、法定速度ちょっと超えるぐらいの速度でツーリングしたことが、まあ、あります。はいはい、要は車の流れに乗って、そうですね、ということですね。はいはい、バイク本当に気持ちいいと思うんですけども、小林さんにとってバイクの一番の魅力ってどの辺ですか。そうですね、やはり今の時期というのはすごくバイクにとっていい時期で、はい、まあ、風を感じられるし、まあ、天気がいい日はものすごく気持ちがいいって、こんなにいい乗り物はないなと思うんですが、ただ夏場は夏場で楽しみ方がありますし、まあ、凍えながら冬場に乗る楽しみもあって、まあ、春夏秋冬いろいろ楽しみ方がある乗り物って実はオートバイだけじゃないかなと思うんですね。そうですね、桂さんもバイクの免許を実は持っていらっしゃると、はいはい、まあ、中型までですけどね、若い頃は車よりもバイク乗ってた時期もありました。あ、それは初耳です。あ、そう、はい、そう見られないかもしれないんですけど、まあ、だからバイクの良さって本当ね、風だけじゃなくてその匂いというか香りね、ありますね。だからうちはねその頃吉祥寺だったんですけど、はい、都心からこう帰っていくと、緑のというか木々の香りがね感じられて、はい、あ、やっぱうち田舎だわと思うのとかねはい、はい、まあ、もちろんその梅園の匂いもよく嗅げるちゃうわけですけど、そういう楽しさありますよね。そうですね、うん、私もツーリングよく行くと、みんな何人かで行くといろんなものを見ながら走ってるんですけれども、その時って会話ができなくて、休憩に納豆とったらすごく盛り上がるんですよ ね、 すね、と寒かったとかあそこに何があったとかここで綺麗だったとかって、それですごく盛り上がるのがすごく好きで乗っていましたけれども、まあ、バイクファンの中でも鈴木のバイクというのはものすごくこうファンがこう多いですよね。はい、はい、おかげさまでやはりスズキにずっと乗り続けていただいているお客様って非常に多くてですね、うん、まあ、私もお客様と直接お話しする機会が時々あるんですが、はい、まあ、私の広報柄の立場で言うのもなんなんですが、ものすごく私よりよくご存知の方が多くてですね、やはり昔のオートバイを好きな方が昔のオートバイを大切に乗っていただいてもいますし、はい、まあ、そのオートバイから乗り継いで最新のオートバイに乗っていただいているというのは非常にスズキ独特の ありがたいユーザーさんの層だなというふうに思います。はい、スズキのバイクのどのあたりが他とは違うんだというちょっと自慢の部分をちょっとご紹介いただけますか。そうですね、やはり他社さんもねたくさんいろんな魅力的なオートバイを出していらっしゃいますが、スズキはその中でも個性的なオートバイが多いと思うんですね、はい、でやはり他のものとは違うオートバイに乗りたいとか、うん、やはり自分が乗るのであれば思い入れを強く持ちたいっていうお客様ってたくさんいらっしゃると思うんですが、はい、まあ、そういうお客様にまあ、とってもねリーズナブルなお値段で、ご提供できているというメーカーというのは、まあ、スズキが一番なのかなと思いますし、うん、そういう部分で評価していただいていて、もちろんその品質の部分もですね評価していただいているので、まあ、ご愛用いただく方がどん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 増えてきているんではないかなというふうに、まあ、思っております。はい、先ほどちょっと打ち合わせの時に伺ったんですが、はい、今 の、 モーターサイクルは ABS のこう標準装着がすごく進んでいるそうですね、はい、そうですね、一時期に比べますとやはり他社様もうちもそうなんですが、安全への取り組みというのは非常に重視しておりまして、はい、まあ、安全への補助装置としての ABS、まあ、今四輪ではね当たり前になってるんですが、まだまだ二輪では認知されていないという部分も多いので、まあ、できるだけ大型車にはですね ABS を標準装備したいというふうに考えておりまして、はいはい、まあ、それがユーザー様にも伝わって
います、うん、ですのでただ今の状況で言いますと大体販売の6割大型車ですけれども6割はもう ABS 機をご購入いただいております、うん、桂さん ABS は車の場合も、はい、出始めの頃はねすごく違和感のあるキックバックが戻ってきましたけど、うん、今もう車もすごく良くなってますよね、はい、そうですね一時期はねキックバックをなくしすぎたんですけどやっぱりそれだと ABS が働いてるっていう感じがわからないので、うん少しねキックバック細かいキックバックは返すようにして、はい、今 ABS が入ってるっていうのを、うん、車は最新であるほどそういう風になってきてますけど、うんうん先ほどちょっと伺ったらバイクの方も手に少し重みとして感じさせるっていうことでね、ABS 作動中だよっていうのを分からせつつ安定して止まれるっていうところはね非常にいいと思いますよね、うん、すごくいいですよね、うん、でまあバイクのね販売台数全体を見ると日本国内ちょっと落ち気味というのはあるんですが、ただその1980年ぐらい若い時に乗ってた人たちが少しずつまた戻ってきてるというのがあるみたいですね、そうですねカムバックユーザーというふうにね、業界では申し上げておりますけれども、はい、やはり昔のバイクに魅力を感じてた方が今乗っていらっしゃらないという方が本当に多いんですね、うん、ただ免許は持っていらっしゃいますん でいつでも乗りたいなというね思いは実は胸のこう奥に、はい、秘めていらっしゃって、桂さんからも手が上がりましたけれどもありますあります、はいまあ、そういうお客様にね乗っていただく機会、購入まで至らなくてもですね、うん、試乗していただく機会なんかをどんどん増やしたいなというふうには考えております、うん、なんかカムバックユーザーとかちょっと体験していただくために、はい、セーフティースクールなども設けていまして、そうですね、全国の教習所様でABS の体験試乗会をしたりですね、はい、またスズキの販売店様の店頭で試乗会を行ったりして、はいまあ、免許がある方ならね、うん、気楽に気軽に参加していただける機会をですね、はいまあ、去年からずっと取り組んでおることなんですが、はい、今年も来年もまたずっと継続的に、ね、行おうとは思っております、はい、でそんな方にぜひおすすめしたいのがバンデットのフルカウルが、はいはい、そうですね4月の16日に発売したばかりなんですが、これもユーザー様の声が非常に多かったモデルで、うん、ツーリングに行くのにですねやはり風防効果の高いフルカウルのバンディットが欲しいという声が多かったので今回発売させていただきました、はい、すごく素敵なラインでもうカウル付きで本当に気持ちよく乗れそうな、またバンディット自体がね非常に人気の高い息の長いモデルですので、はい、ぜひ皆さんもチェックをしていただきたいと思います、はいはい、今日は鈴木二輪営業推進部広報担当の小林大輔さんにお話を伺いました。小林さんどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。また本日のコメンテーター桂さんともここでお別れになります。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。